一般にですね、前頭葉、特に右の前頭葉がですね、どれぐらい努力をしているかということをモニターしているということが分かっているんですね。ですので日本語じゃなくて例えば英語を喋ろうとするときには、これ日本語のと英語のの違いがあるというよりは、どちらかというと自分にとって、苦労しなければいけない、これコグニティブロードとか我々言うんですけど、あるいは G ロードっていうんですけど、そういうものはなんか脳が努力をしてるっていう意識が強くなるわけです。で実際に前頭葉の回路が努力してるわけですね。でそうすると努力疲れというか前頭葉の回路にまあ負荷がかかるんで、ああ疲れたなって感じになってしまうんだと思うんです。でも逆に言うとね、これそのロードがコグニティブなロードって我々言いますけど、それがかかっている状態って脳にいい状態でもあるんですね。つまりそれだけ一生懸命頑張ることで前頭葉を中心とする回路が、まあ、鍛えられることでもあるんで、ぜひ英語で喋るのはいろいろ大変だと思うんですけども、ある研究によってですね、日本語と英語のバイリンガルになっている方は認知症の発症が遅くなる、認知症になる確率が減るという研究もあるんで、ぜひアンチエイジングだと思って英語の、鍛えることを頑張っていただけたらなと思います。イマジネ、リアリゼーション、コンペティション、コネクション、リニューアルしてスタートしたイマジネ大学、クリエイターの発想の種イマジネから、クリエイティブのヒントを得る、気づきを学ぶ番組です。まずはこちらから。この番組はエイブル、人の時を思う JT の提供でお送りします。よろしくお願いします。ここに座ればいいですか。大人がいっぱいいる。ビリギャルの本人として活動しております教育研究家の小林彩香です。なぜ勉強するかがわからない君へについてお話しします。なんか私が学生だった時、まさになんでこんなこと勉強しなきゃいけないんだろうとずっと思いながら、もやもやしながら、結果的に勉強をきっぱりやめてしまったんですけど、多分これって私だけじゃなくて全ての人たちが一度は思ったことがあるんじゃないかなと思うんですよね。というのも、歴史が好きとかだと多分なんでこれ勉強しなきゃいけないんだろうなんて思わずに、なんかこう勝手に入ってくるという感じだと思うんですけど、歴史が好きな子も算数がわからない、算数は嫌い、算数はなんで勉強すればいいかわかんないみたいな、やっぱり科目がたくさんあるので一度思ったことがあると思うんですよね。不思議なことに、そうやって思ってる子どもたちも親になると、周りの子どもたちに勉強しときなさい、騙されたと思って勉強しときなさい、勉強しときなさい、勉強しなさいと追いかけ回してなんとか勉強させようとする、これってすごい不思議な現象だなと私はすごく思っていて、ビリギャルとして活動させていただくようになって考えたんです。私は一体なぜこういうことが起きてるのか、ずっと何十年も何世代も、でいろんな親御さんや学生たちと対話をしていく中で、私なりのこう持論を見つけたんですね。でそれは何かというと、勉強ってあんたのために言ってるのよ、勉強しなさい、自分のためになるのよとおっしゃる親御さんたちがたくさんいるけど、そうやって言うから分かんなくなるんじゃないかなって最近ちょっと思ったんですよね。勉強って自分のためにするのかなっていうのが私は一つちょっと疑問に思って、
誰かのためにするものなんじゃないかなと。だって私がよく学生たちにね、講演するときに言うことは、例えばあんたたちにいつか大好きな人ができて子供が生まれたとするよねって。で、人間の赤ちゃんって何にもできない状態で生まれてくる、ほっとくと本当に数日で死んじゃうような、そんなこうか弱い状態で生まれてくる。私はまだ親じゃないですけれども、いろんな親御さんたち、うち自分の親も含めてね、見てきて、一つそうなんだろうなと思うことがあって、親っていう生き物は命を懸けてでも子供たちを守りたいって思うものなんじゃないかなと想像してます。つまり私は子供たちにいつも言うのは、あんたたちにいつか自分の命を懸けてでも守りたいと思うものができた時に、しっかりその存在を守ってあげられる力、土台の基礎となる力になるのが勉強なんじゃないかと思ってるんですね。だって知識がなかったら子供たちに何を食べさせてあげればいいか、どんぐらい寝させてあげればいいのか、周りの大人に知識とか経済力とか知恵がないとこの子たち本当に死んじゃうわけですね。だから私たちは何か自分の身だけではなく、誰かを守ってあげられるための武器にもなり盾ともなるものを義務教育だに高校大学でちょっとずつ積み上げてるものなんじゃないかと思うように、大人になって私も思うことが増えてきたんですね。人間ってそもそも科学的にね、そういう生き物なんだって。すごい面白い研究があって、本当に生後数ヶ月の赤ちゃん何人か実験に呼んで、大人が、知らない大人がバーッとその部屋に入ってきて、その赤ちゃんしかいないんですよ。こう物をいっぱい両手に持ってるんです。そこにある扉を開けないとかね、そこにあるこう落とした洗濯バサミが取れないとか、そういう状況になった時にその赤ちゃんはどうするかというと、取ってあげるんですよ。誰だか分かんない自分のお母さんじゃなくても、困ってる人を助けたいって思ってる生き物なんだってことがその研究で分かったっていうのがあって、本当に8割以上の被験者というか、この赤ちゃんたちがその見ず知らずの大人を助けたんですよね、教えられてもないのに。だから私たちの本能にやっぱり埋め込まれてるんじゃないかと私は思ってるんですよね。人を助けたいっていうね、うん、大人になって視座が高くなると、いろんな人たちに出会っていろんな価値観に触れて、見えるものが違ってきて感じ方も変わってくる。そうすると、例えば明日も生きられるか分かんない人たちが世の中にたくさんいるんだ、自分がどんだけ恵まれたところで生きてきたかっていうのがやっと気づいたとかね、いろんなことを後になってやっと分かる、いろんなものがつながっていく。あ、だから数学って重要なんだ、歴史って別にテストのために暗記するっていうことではなくって、今起きてるものを理解するために必要な知識なんだとかね、いろんなものがつながっていくわけですよ。そうするとやっと勉強する意味が分かるんですよね。残念ながら日本人の多くは、日本人だけじゃない、世の中の多くはですね、大人になるとなってやっと勉強する意味が分かる。だったら子供たちに、ちょっと漠然としてるかもしれないけど、いつかのために、いつか誰かを守りたいと思うものができた時のために備えておくものなんだと。その捉え方って人それぞれ違っていいし、答えなんてないと思うんですけども、そうすると私の感覚では、自分のためにと思うよりも、誰かのために、いつかのために備えておくものなんだと言われた方が、なんかすんなり、へえ、そういうものか、じゃあ勉強しとこうかなっていう、勉強する意味が分かった気がするって言ってくれる子どもたちが多いような気がするんですね。だから今この私の話を聞いてくれているあなたはどう思うか分からないけれども、あなたなりのなんかこう感覚を大切に、こう学びを楽しんでほしいなってすごく思いますね、はい。
これもう付き合うしかないんじゃない2人。本当そうなんですよ、本当そうなんですよ、運命の。クリエイターとそのゆかいな仲間たち、クリエイターとその愉快な仲間たち。今月は詩人の藤木由美さんをゲストにお迎えしています。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。そして今回も藤木さんの愉快なお仲間がいらっしゃいました。イラストレーターの岡田美香さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。岡田さんはもともと洋画、洋画、はい、油絵ですか。はい、油絵です、ね、え、そこからこのドローイング、今すごいイラストレーションの方でもね、ね、岡田美香さんは三重県のご出身です。京都精華大学で洋画を学んだ後、青山塾ドローイング科でイラストレーションを学ばれました。イラストレーター最初の仕事は村上龍さんの小説ダメな女の総画でスタート。現在はフリーイラストレーターとして国内外を問わず総画、雑誌、CD ジャケット、ウェブ、アパレルとのコラボレーションなど多方面で活躍中でいらっしゃいます、ね、というか大活躍なんですけど、うん、お二人の関係っていうのは。そうですね、もともと私が高校生の時に岡田さんのイラストのファンで、こう媒体にデザイン雑誌とかに載ったようなインタビューとかを読んだりとか見てたんだ。そうです、そうです。美術部だったので、なんかその絵を描いている人たちってすごく興味があって、でたまたま学校の授業の課題で既存の、まあ、チラシだったりフライヤーとかから切り抜いてコラージュを作りなさいっていう授業があった時に、うん、偶然岡田さんのイラストがを使った発行物が手元にあってわ、この絵描いた人好きだなって思って、岡田美香さんって言うんだって思って名前覚えてたら、まあ、2010年に私上京したんですけど、上京した年の冬になんか共通の知り合いがいて偶然会えました。そうなんです、すごいなんです、すごい。なんか美香さんに会いたいですとかって言ったわけでもなくて、うん、たまたま行った場所にいらっしゃって、そうそうそう、はい、友達がこう美香の絵を知ってた子がいたよっていうか、好きな子がいたよって言ってくれて、そんなの言ってもなんかまさか本当に見てくれてると思ってなくて、なんかそのさっきの切り抜きの話とか、そんなことがあるんだって思って。すごいね、すごいびっくりしました。すごい出会いですね、うん、何が引き付けられたんですか、高校の時に。そうですね、なんかまずその女性のポートレートを描いてるっていうところで、なんかこう短さがあったっていうのはあるんですけど、イラスト自体がすごくスタイリッシュというか、こう見た瞬間にすごく軽やかなんですけど、こう線が決まってるというか、なんか美香さんが描くような女の人に憧れるな、なりたいなみたいな気持ちを温める16歳だったんですね。はい、本当に本当に。そうか、すごい。16歳か。岡田さんはこう最初にどんな印象ですか、藤木さん。あ、藤木さんも会った時もう詩を書かれてたので、うん、でも本当ずっと純度が高い子だなって、なんか。子供のような感じも、まあ、実際子供くらいよね。実際18歳で本当にまだ仕事とか大人の世界とかよく知らない状態で憧れのイラストレーターさんに会えたっていう喜びだけがあったので、ね、あんまりその憧れられてる感じはしてなかったです、はい、あんまりはしゃいだ感じも出さないようにやっと信じられてきた、憧れてたっていうの。よかった。そうです、あの携帯の今スマホの待ち受けもパソコンのデスクトップも美香さんのイラストなので、それはかなりだな。いや、でもやっと信じられてきました。でもなんか結構こうニアミスが多いみたいなことを伺ってますけど。自分が書いてる本とかが届いてパラパラしてたら、あ、藤木ちゃんいる。で、そうそう、そのニアミスで本当に最高峰じゃないですけど、あの私が旅行してたんですよね、尾道に旅行してた時に、うん、本当に
ただラーメン屋で隣になった本当にそのカウンターしかないラーメン屋さんだったんだけど、飲めるラーメン屋さんで、なんか飲みながらいたら一人女の子が入ってきて、まあそこに女の子一人って結構珍しい環境だったので、なんかおしゃべりしてたらその方も詩を書かれてる人で、それで知り合いになって、自分で出版されたものとかの絵とかを描いてたんですね、そしたらその方が詩の投稿とかをしていて、資生堂さんの花椿のサイトの投稿で毎月一編選ばれるみたいなものに出していて、立花泉さんという方が選ばれた時の先行者が藤木ちゃんで、そうです、そのラーメン屋さんに立花さんが全く知らないその、はい、うん、イラストレーターとか詩の書き手とかお互い知らずに一緒にラーメン食べた人が詩集を出すから、美香さん絵描いてくれないってなって、こう出したものを美香さんの個展で購入させてもらってて、全然知らずに読んでたら、今度は自分の仕事で、あの花椿の選考委員をやってる時に全然知らずに作品読んでいいなって思って選んで撮ったら、あの詩集の人だったじゃんってなったりとか、すごい、すごい、そうなんです。12ヶ月それで一人ずつ選ばれていくんです。それ12ヶ月のうちにベストワンを1年で決めるってなって、うん、それは読者の投票で決まるんですけども、そうそう、見事選ばれたんですよ、立花泉さんの詩が、まあ、花椿の付録として詩集がここに掲載されることになって、なんかそちらの挿絵を岡田さんが書くことになって、はい、書き下ろし、立花さんの方に頼んでいただいて、はい、でまたそれを選んだ、やっぱり選んだのも藤木ちゃん、まあ、選考に入ってたり、でもこれもう付き合うしかないんじゃない2人いや本当そんな感じですよ、本当の運命の、ね、岡田さんもこう刺繍の挿絵だったり本の装丁だったり、もともと本も好きなんですか？あ、本好きなんですよ、好き、うん、好きです。小さい頃から、まあ、本ならいくらでも買ってもらえるっていう感じだったので、いいな、本しか買ってもらえないよ、本しか。この藤木さんの本の表紙も岡田さんですか？そうです。臆病な詩人町へ出るというエッセイ集の文庫版、うん、岡田さんやっぱり文章を読んで、はい、文章を読んで書きます、うん、イメージして、はい、書き下ろしていただきました、はい、これは、はい、これが2人でついに仕事をした最初の最初の、本当にそうです、そうですね、あの本の世界では初めてです、うんうん、なんか、うん、岡田さんいかがでした、あの書いてみて。そのいつもはもっと内容を砕いてとか、内容な中身のことをすごい考えるんですけど、これに関しては藤木ちゃんっていうもの自体で考えた感じで、実際彼女のこう日記じゃない、成長期みたいなものでも、まあ、あのこれ詩集じゃなくて中身エッセイ集なので、ひたすらその実話、私の日常とか実話が入ってるので、そういう意味でも知ってる人の日常が書かれてる本に絵を描くって結構距離感が難しい、うん、美香さん私に絵を描いてって言われたような感じで受け取って、うん、なんか、うん、藤木ちゃんに絵を描こうって感じで描きました。これは嬉しいでもなんかぴったりな感じしますけどね、うん、言葉にするとあえて、あのもちろんイラストで表現されてるんですけど、はい、このエッセイから見えてくる藤木さんってどういう人ですか？いやー本当なんかいやよく生きてるなっていうかどういうことじゃん、分かる、なんだろう、なんか頑張っ、なんだろう、本当にもうすごい、こんなにまっすぐ歩くと物にぶつかるじゃないですか、やっぱり、うん、だからぶつかりまくるんですね、藤木さんって、やっぱりこう、ね、あのここに女子が3人いるから僕分かんないんだけど、こんなに藤木さんほど例えば恋愛とかでいろいろ戸惑うというか、よくあることなのかな？それはまあ男女関係なく戸惑う人は戸惑うし、戸惑わないでスーッていく人はよく戸惑ってますよね。いや戸惑うなんかね、あんまり興味がないから向き合い方が分かんないっていうことなんじゃないかな。戸惑うポイントが人によって違ったりするじゃないですかそういうのも戸惑っても出さないで終わることってあると思うんですよ、心の。でも藤木ちゃん出してくんだなって思いながらこう、だからそれがまっすぐでぶつかるって感じっていうか。でも正直私も久々にこの文庫化のために読み返したんですよ、うん、この人疲れるなって思った。おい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 よく生きてきたなに通じるんですけど、いやこの人の考え方に付き合うのマジ勘弁と思って疲れるって思いながら読んでました。タラデンさんだったらどういう風に書きますか？ね、すいません。あれおすごい
聖火台って上の方じゃないですか。上の方。で、で、元々、まあ、油絵でしたけど、はい、まあ、漫画なんかもすごく特徴ある、はい、そこら辺も大学選びのポイントだったんですか。 あります、現場主義じゃないけど絶対見に行ってたんです、学校に。まずキャンパスをね、キャンパスを見に行った時にやっぱり個性がすごい豊かな学校だったので、いろんな方がいるもう感じがすごいして、それがすごい惹かれた。美大なのでいろんな人がいる、でもその中でもちょっと個性的な感じがして、大学案内が面白かったと思いましたね。でもあんな山の上と思ってなかったです。ですよね。あ、それはリサーチしてなかった。リサーチ行った時にあれ京都って聞いてたけどなんか憧れ状況じゃないですけど、三重から京都、あれなんかどっちかって実家よりなんか喉が痛い。僕もね、美大で授業とかやってた経験があるんですごくわかるんですけど、まあ、みんなすごく絵が好きで集まるけど、岡田美香さんみたいにプロで活躍できる人ってそんなにいないじゃないですか。そうです、ね、いつ自分の才能って気づいたんですか。あ、全然私まだないというか、何おっしゃる。あとこれ大学出た後に青山塾ドローイング会行ったじゃないですか、はい、これ青山にあるから青山塾って言うんですか。やっぱりそれって大学での学びとそのドローイングの学びって違ってたんですか。いや、それよりはなんか本当大学出るギリギリ本当1月くらいに、あ、イラストレーターになろうってこう突然イラスト、いや、なんかちょっと何かはしないといけない、卒業するとき、まあ、もちろん就職活動もしてないで、どうしようかな、家にも帰りたくないしどうしようかなって思ってで、ちょっとそのギリギリで友達と展覧会をしたときにすごく楽しくって、絵からやっぱりもうちょっと絵やりたいなと思っちゃったんですね。で、絵を描く仕事、イラストみたいな、すごいバカみたいな発想でイラストレーターを選んで、かなり適当。あ、いや、そうでもイラストレーターにどうやってなるかわからないし、どうしたらいいかがわからなかったんですね。その時点でどうしたらいいんだろうって思って、イラストレーションって本を立ち読みしたら、イラストレーション青山塾っていうのが載っていて、でサロンのような場にしたいって書いてて、私美大で絵はまあもう学ぶっていうことはなんとなく終了した気がしてたから、欲しいのは本当サロンというかそういうつながりだったり、なんかどうやってイラストレーターになるのだとかいう、そういう場が欲しかったので、ぴったりの言葉だなと思ってポッとそれで来ちゃったんですよね。青山塾の時とかは逆になんか週1回の学校なので働きながら来てる方が多くて、まずそこもびっくりされて、初めて絵を描くみたいな方も多かった中で、私はやっぱり絵を描いてきちゃってたので色がついちゃってたんですね、自分の。それをすごいネガティブに捉え出して、その頃は先生の言う通りに描けない、なんかね、一回壊してみなよみたいなこと言われるけど、もうなんか分からなくて、探ってた時期があったんですね。そういう感じです、本当に。で、もう偉大なる宇野明さんの作品に出会ったのっていつなんですか。あ、それも青山塾。あ、でももう宇野明さんの作品はもう見ていたんです。まあ、誰もが知ってる。そうです、そうです。学校に来てくださった日があって。え、そうなんだ。特別講師として、みんなざわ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 って。いや、ざわざわです。それでその時にちょうど私が描く女の子がもうなんか怖いという、目つきが悪いとかすごいメンチ切ったような感じに多分なっていて見たい、でも見てたと思うよ、分かんない。あ、もっと前だ。そういう怖い顔だとあんまり仕事、イラストレーションって仕事を着づらいかもしれないって言われてて、でもそうしようと思って描いてるわけじゃないから、その時に宇野さんの授業があったんですね。それでこうネガティブどうしようと思ったのに、宇野さんがスライドで今までの仕事を見せてくださって、それがすごい暗い表情のグレーバッグの銀行のポスターとかで、あ、こんな大きい仕事をこんなにこんなテンションの絵でやれて成立するんだと。そう、私の力が足りないというか、私の絵が悪いだけでネガティブが悪いわけじゃないというか、なんかすごい不思議な感じですね。おそらく宇野明さんって横尾忠則さんとかそこら辺と同じですよね。そうです。で、あの頃の日本って元気でやたらとやけくそなエネルギーがあったと思うんだけど、でもなんか作品としてはなんか受け継いでるとこありますよね。本当ですか。何なんだろう。いや、ありがたいけど。
でもちょっと僕逆に岡田さんに質問あるんですけど、横尾忠則さんはある時画家宣言して YGO シリーズとかほら、はい、絵の仕事もしてるじゃないですか、はい、ご自身もそういう気持ちってどこにあるんですか、まあ、将来的に絵も描くかもみたいな。でも本当に あれですね、こう油絵、絵を描きたいけど画家はちょっと無理と思ってイラストレーターって選択だったんですけど、展示とか、まあ、もう来年で20周年くらいなんですけど、うん、自分がデビューしてね、ずっと続けていったら結局一緒になってきて、やっぱり展覧会の作品はオーダーがあって描くものじゃないので、自分の制作として描いていて、その絵とかはもう油絵の時の自分となんかやっぱり近しくなっていって、どんどん結局まあ描き続ければ一緒のとこ行くなというか。面白いね。そんな感じが、それがすごいなと思っていて、なんかそのこれだけたくさんその雑誌とかいろんな発行物 そのいわゆるイラストの仕事もしながら、もう個展も結構な頻度で開催されてて、しかもその個展もなんか個展のために作る作品なんですけど、なんか手法をちょっとずつ変えていってるじゃないですか。そうなんだ。それがすごいなと思って、でその方法についてご本人から直接ギャラリーとかで伺う時間がすごい幸せなんです。もうずっとこうしゃがんで見てましたよね、絵をこうやって。でも私その写真撮ってなんかネタにしようと思ってます、あの絵の。え、藤木さんそれ作品買ったりしてんの？いや、まだ買えてないですよ。お高いんですか？いやいや、そんなことはございません。いや、私が行く頃には結構売れちゃったり、いいなって思うもの。あ、いいやつはもう売れちゃった。売れちゃったりとか。面白いね、この2人、ね、なんかすごい刺激与え合って。ですか。あのモデルがいらっしゃる絵とかも描くんですか？この人を描いてみたいな。あ、でもあれです、ポートレートとかのサービスとかが仕事でたまにあって。あのトラウデンさんだったらどういう風に描きます？それがね、ちょっと待って、それがね、なんです。何それがねって、それがね、これ何の仕込みじゃなくてただ聞いてみただけだと。本当に普通に、あ、すいません、似てるとかじゃないんです。嬉しい。すごい、めっちゃ嬉しい。これかわいい。あれ、すごい、すごい。ちょっとこれ、ちょっとじゃあそれから持ちましょう。これ何これ、めっちゃこれ、これじゃあ右から出した方がいいよ、きっと。出してきて、嬉しい。じゃあまずトラウデンさんと、はい、ございます。すごくよくない？嬉しい、ありがとうございます。嬉しい。これ宣材写真かな？めっちゃ嬉しい。宣材写真かな？めちゃくちゃ嬉しい。僕何も聞いてなかったんですけど、制作側から本当は何も、ただそうなんですね。そしてこれが終わったんですよね。すごい嬉しい。よかった。いや、もうそのまんまですね。これはあのお買い取りさせて。いやいや、ね、もうあのもらってください。ふつきさんのすっごく可愛くない？めちゃくちゃ可愛いんですよ。私髪の色を褒めていただけることが結構多いんですけど、それをなんか絶妙にこう表してくださってて、すごい嬉しい。嬉しいです。よかったです。これあのトラちゃんの結婚式の案内状にこれ使って、またその時は書きます。これマジで俺何も知らなかったんですけど、私も聞いてないですね。すごい絶妙に導入があったから、すごいなんかタッチが素晴らしいです。よかったです、よかったです。俺のこの眠そうな感じがよく現れてる。この絵すごい好き。ね、すごく好きです。これ男性を描かれるのって珍しいですね。珍しい、そう、珍しいです。これはちょっと貴重な。あの次の展覧会の告知はよろしいですか？次はそうなんです、あの11月にもあります。11月、はい、11月にも青山で。そしてごめんなさい、ポートレートサービスってのがあるんですか？ポートレートサービスを、それあの今回こうポートレートサービスで描くものに近いんですけど、はい、なんかボブファッションウィークとか、嬉しいのかな、ポートレート描いてもらってって思いながらやったら、私自身もすごい楽しいし、すごい喜んでくださるんですよ、あのお客様が。だからそういうダイレクトな反応が来るのがものすごい私も嬉しくて。でもあれですよね、あの人を幸せにできるってアートの一番の働きですもんね。こう絵で喜ぶって世界があるのは知ってたんですけど、目の前で描くことを自分がでなんかちゃんと特別だと思って受け止めてくれることがすごい嬉しいなと思いました。別嬉しいですよ。もうでも僕あの子供の頃読んでたあの不思議の国のアリス、はい、あれルイス・キャロルとテニソンのイラストで、はい、あれはもう本当決まってるじゃないですか。ああいうのが2人でできたらいいじゃない。ああ
もうこの人このイラストはもうこれがありえないみたいな。あでもそれすごいやってみたい、ね、それは、ね、不思議の国ラジっていうとみんなあの絵を思い出すから。そうですね、すごい。でもすごいです。そうですね、そういうのがそのうちできたらいいな、できたらいいな。お二人の今後がどんどん楽しみになりますね。最後にですね、岡田さんから、はい、今回イマジネ大学っていうことで、はい、見ている方々に何か一つ学びというか宿題、うん、課題を。課題でもなんか課題か、え絵を描く人に対してですか、じゃなくて。絵を描く、まあ、そうですね、でも岡田さんだから、まあ、絵関係がいいかも、うん、イラスト関係。でもなんか インプットをなるべくこう多くというか、うん、なんか体感できることはとなるべくこう絵と関係ないようでも自分から出てくるものに絵がなるので、体感を、記録じゃなくて体感をすることですかね。なるほど、体感することか。ありがとうございました。貴重なお話伺いました。藤木さん、岡田さん、本日ありがとうございました。ありがとうございました。今日のテーマ、イラストレーターになりたいあなたへ。創造性と個性ということについてちょっと考えてみたいなと。もうなんすかね、慣れないですね。皆さんこんにちは、イラストレーターの小池亜美子と申します。今日のテーマ、イラストレーターになりたいあなたへ。さあ、どんな話できるかな。そう、イラストレーターになりたいんですけどどうしたらいいですかって聞かれるんですよね、たまにね。でも僕ね、なるべくね、イラストレーションに対するアドバイスってしたくないんですよね。っていうのは、なんかそれをしちゃうことでその人の可能性みたいなところにリミッターかけちゃうかなと思って。で、必ず言うのは、絵好きだよねって。それ間違いなく、まあ 100% 絵好きですって。じゃあ働くこと好きって聞くんですよ。そうするとみんな、えって思うんですよね。でもイラストレーションってやっぱり、社会にこうコミットしてって絵を生かす仕事なので、すごく創作ってファンタジーがあるわけですよ。そしてなんか自分を表現する、自分を出す、そういったことに喜びって絶対あるんですが、まあ、それだけだとイラストレーションじゃないよねって感じがあって、それがやっぱ社会に使われるイメージを持てる、それで使った人が笑顔になれるとか、そこまでイメージ持てると、まあ、イラストレーターになれるんじゃないかなと思うんですけどね。僕は自分の絵を分かってもらいたいとかそういう気持ちはないんですよね、それよりもなんか美しきものを使って、みんなこれ使い方教えてよみたいな。そして、あ、こんな使い方するんだ、すごい楽しいよねって。だったら俺もうちょっとこういうことできるかもしれないよって、そのコミュニケーションの部分っていうのが非常に楽しくて、僕イラストレーションっていうのが、まあ、わざわざイラストって言わないでイラストレーションってつけるのはショーンの部分が好きなんですよ。アクションとかコミュニケーションとか、人がいて間にあるものが好き。それでそこの間にある問題解決をしようって、僕の場合はその社会の問題解決が絵だっていうこと。絵を描くことすごいきっと好きだと思うんですが、それはもう最後の最後で、その途中にあるもの、例えばここの駅のここにこんな絵があったらみんな笑顔になるよねとか、そういうことをみんなで話します。ただ絵だけあると良くないよね。なんか言葉がゆっくり歩きましょうなのか、楽しい街作りましょうでもいいんだけど、そうしたらどんな絵が必要だろうって、そういう話をする。そうやって今まで自分の中になかったものが、人とコミュニケーションすることでだんだん自分の中に構図が生まれてくる、色彩を帯びてくる。でもこうですかって提示すると、他の人がもっとこうした方がいいよっていう話をもらう。その思いがけなさに、そんなアイデアあるの、なんか今日みんなと話せてよかったよみたいな感じで、そうするとさらに自分の中の構図なりそういったものがブラッシュアップかけられる。それでもうとことんコミュニケーションやりました、なんかこれでみんな、これを見た人の笑顔がみんなで、関わるみんなで見えるよねみたいなことになってきたら、じゃあちょっと一人にしといて、これから僕の時間ねって、
そこから絵を描くことはもうご褒美みたいな感じで、それはもう手数すごい必要な場合もあるし、大変な場合もありますよね。1枚描くのに何十時間もかかるような時もあるんですが、その大変さも全部ご褒美、すごく幸せな行為としてやれたら、まあいいイラストレーションになるのかなと思うんですよね。だからその手前の部分でどれだけ問題を洗い出して、何が必要なのか導き出して、真っ白な荒野の上にイラストレーションというものを構築していく、俺がゾクゾクするぐらい楽しいんですよだからそこがやっぱり仕事、働くっていう部分のかなり大きな部分で、それが楽しめる辛いこともあるし、自分が考えてることと違うアイディアで自分の持論っていうのが潰される可能性もあるけども、がしかし自分と違うものに出会って、あ、こんな考えがあるのかという喜びに出会えた時っていうのは、やっぱね、あ、絵やっててよかったなって瞬間ですよね。創造性と個性ということについてちょっと考えてみたいなと。結論を言うとですね、創造性、クリエイティビティっていうのはいかに自分の個性を受け入れて、そしてそれを生かしていくかってことなんですけども、皆さん、あの夏目漱石という小説家ご存知でしょうか。まあ、近代の小説家の中でも天才中の天才、あの島田雅彦さんというですね、私の友人の小説家がいまして、で彼がある時、まあなるほどいいこと言うなって思ったんですけど、大文学者、まあ、夏目漱石のような大文学者ってのはどういう人かというとですね、その人の作品の中に広辞苑のような辞書に出てくる言葉が全部出てくる、あのつまりだから夏目漱石はそれぐらいボキャブラリーの豊富な人で、辞書はそれをいちいち言葉を書いてその意味を書いていくんですけども、夏目漱石のような偉大な小説家というのはそれを作品の中で全部網羅してしまうと、それぐらい言葉の力があると。皆さんはその夏目漱石、もう文章の天才ですよ、絵をご覧になったことありますでしょうか。夏目漱石の絵、これがもう本当に下手くそなんですね。もう信じられないぐらい下手くそなんですよ。ところが夏目漱石はどうもそのデビュー作である我が輩が猫であるを読んでいてもですね、その中でくしゃみ先生がずっと絵を描いてるんですね、水彩画を描いてるんですね。それからですね、その画家が主人公の草枕、これは本当にその絵、一つの絵ができるまでの奈美さんという女性の表情を描いた作品ですし、それから三四郎というですね青春小説は、これもあの峰子という一重の女性の絵ができる、森の女という絵ができるまでの、まあ作品でして、漱石はどうも小説家としてよりも画家として活躍したかったんじゃないかというような形跡があるんですよ。漱石は文章能力は凄まじく長けてたんですけど、画家としての能力はダメだったと。似たようなケースとしてはですね、哲学者のニーチェ、実はニーチェは途中から哲学ではなく作曲をやりたがるんですね。でもそれはあの信仰のあった作曲家のワーグナーにも、ダメ出しされて、つまりこの漱石の場合は文章力はものすごく長けてるんだけど絵は下手くそ、ニーチェの場合には哲学としては、哲学者としては天才なんだけど音楽はダメと。だけど漱石もニーチェも、漱石の場合は絵、そしてニーチェの場合には音楽に情熱を費やしていたと。このような現象がクリエイターにおいてはよく見られるんですよ。人間はですね、その自分のできることとできないことを見極めるのはとても難しいことです。でも脳科学的に言うと、その長所と短所が結びついたものが個性です。で、面白いことに自分の長所のすぐそばに短所がある、短所のすぐそばに長所がある、つまりですね、
言葉が長けた人っていうのはその言葉で世界を捉えちゃうんで、うまい絵を描くために必要な世界をありのままに言葉にする前にそのまま受け止めてそれを再現するという能力がないケースが多いんですよ。それから哲学者においても、これプラトンがですね、すでに古代ギリシャにおいて、いや芸術というのは哲学から最も遠いんだと。芸術というのはその音楽とか絵画はですね、表面的なことで心を惑わすからかえって本質にたどり着けなくなってしまうんだというようなことを言ってるんですけども、ニーチェの場合にも生命哲学において非常に本質的なことをいろいろやってきたんですが、そのニーチェの能力は彼が音楽を作るのが下手くそだったから生まれてきた可能性が高いんですね。こう考えますと我々はどうしても人間を原点主義で捉えちゃいますよね。例えばクリエイターで言えば、この人は絵が下手くそだとか、この人は絶対音感がないだとか。実は脳科学的に言うとですね、何かが苦手な人というのは別の何か、そのすごく近くにある何かが得意である可能性が高いと。つまりですね、我々は個性というものを短所と長所を表裏一体のものとして捉える必要があると、言えるわけです。僕の場合その性格的なことになるんですけど、僕は非常に落ち着きがなくてですね、何かあるとすぐ消えちゃう、どっか行ってると、で茂木さんどこ行ったんだって言われちゃうんですが、この落ち着きがないっていうのは僕の欠点なんですけど、だからこそ僕は意外と脳科学以外のこともいろいろマルチでできるところがあって、瞬間的にその集中していることを切り替えることができるんですね。だから僕の落ち着きがないという欠点といろんなことがマルチでできるっていう長所は表裏一体なんですけど、そういうことがたくさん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 世の中にはあります。自分の個性というのはこれはもう取り替えができないものですね。取り替えようと思ってもそれが自分なんですから、ならば創造性においてこの多様化した価値の世界で自分の信じる道、自分の信じる道というのは結局自分の個性が教えてくれる道ということだと思うんですけど、その道を行くのがクリエイターとして一番幸せな道だし、その結果ですね、評価されなくてもいいんじゃないでしょうか。僕は欠点と長所を表裏一体とした個性というものに寄り添って何かを生み出していくことが、このイマジナリ大学ウィズディスカバリーの皆さんにお伝えできる最も素晴らしいメッセージだと思ってますし、そのためにこそこのたくさんの個性ある、講師陣がいるのではないかなと思ってます。ぜひこの大学を鏡にしてですね、皆さんの個性を見つけていただきたいなと思います。知り自分を表現するというのが、今回のお話。詩が好きと言っても詩とは一体何だろう、私の学生時代のお話をします。シンプルにプレゼンテーションのコツ、これでいいのか。この番組はエイブル、人の時を思う JT の提供でお送りしました。